どうもちくわラーメンです。今回の動画はNゲージ加工です。前回紹介したこの新101系秩父鉄道直通車両に加工をしていきたいと思います。前回紹介したKATO製品とGMキットを使用して作りたいと思います。今回の加工内容を説明欄にまとめました。ぜひそちらもご覧ください。では加工をしていきましょう。最初は1から4号車の加工をします。いつものようにカプラー交換。今回もKATOカプラーを使用しました。先頭車のアンテナが片方なくなっていたので新しく取り付けていきます。前に作った2000系キットに入っていたアンテナパーツを使います。元ある取り付け穴にゴム系接着剤で固定しました。1号車のダミーカプラーの交換をやってみます。こんなものを購入してみました。KATOのダミーカプラー。今回こちらを使用してみます。そのままでは使わないのでカプラーと床板を少し加工します。カプラーの加工は取り付け部のKATO床板はカプラーが収まるように現物合わせでカットします。ぴったり収まりました。カプラーの接着は瞬間接着剤を使用しました。ショートスカートや乗務員ステップが簡単に再現できるので取り付けて正解な製品です。ちなみに4号車は連結するため TN カプラーを取り付けました。秩鉄直通車の電源は白色なので忘れずに色を塗っておきます。エバーグリーン製の平棒を使い秩鉄ATSプロテクターを作ってみます。この字型に接着をしてグレーに塗装しました。ちょっと大きいですが連結機の前に取り付けてみました。仕上げにシールを貼り付けます。西武新101系のリールを使います。方向幕は前に出る1号車側のみに快速急行長瀞の紙三つ峰口を貼り付けました。ちょっとサイズが小さい気もしますがこのままで完成させます。ドア横に号車札を貼り付けます。片面2箇所に第1、第3ドアの脇に先頭車は運転台より中間車は反応よりに貼るのが正しいそうです。大きさなんと1ミリほど貼るのが大変でした。最後にシルバーシートマークを貼り付けて1から4号車は完成です。今回連結相手として GM キットを制作します。キットには特に加工をせずにKATO製品っぽく素組みで仕上げます。今回組み立て説明は割愛させていただきます。先に TN カプラーを仮付けして連結間隔などを確認しておきました。穴埋めなどをしたら塗装になります。塗装の際はリストを作り一つ終わったらチェックを入れて順番をわかりやすくしました。パーツの洗浄後にプライマーを吹き付けドア前に飾り帯のシルバーを車体全体に吹き付けます。塗装は一度で厚く塗らずに薄く何回も吹き付けて仕上げます。ドア靴ずり全面飾り帯をマスキングしたら車体全体にイエローを吹き付けます。帯の塗装はボディにガイド線があるのでそれを目印にマスキングして塗装しました。面側にも帯が来るので忘れずに塗装しましょう。前面窓周りをマスキングしてブラックを吹き付けます。最後に屋根以外をマスキングしてグレーを吹き付けました。塗装の仕上げに側面は半光沢クリア、屋根は艶消しクリアを吹き付けて塗装は終了です。最後に TN カプラーダミーカプラーをゴム系接着剤で固定パンタグラフの取り付けシール貼りをして台車を取り付けた床板にボディをかぶせて西武新101系秩父鉄道直通車両完成です。最後にレイアウトでの走行です。
今回はKATO製品とGMキットを使い秩父鉄道直通車両を制作しました。キットを使って完成させる工作とても楽しかったです。皆さんもぜひ秩父鉄道直通車両を作ってみてください。